大石箱畳神社の周りには大きな岩石がゴロゴロしています。ザラザラした表面が見えます。そこには長さ1センチの斜長石や半透明の石英を見ることができます。この岩石は白亜紀にできた粗い粒の花崗岩なのです。4枚の花崗岩が積み重なって作られた箱畳石です。この神社の由来となった石なのです。箱畳石は一番大きい石では長さ7メーター、厚さ2メーター、奥行きは約2メーターとなっています。重さは70トンを超えると考えられています。これは風化された花崗岩のコアストーンなのです。花崗岩は風化されて、その摂理や石の表面からマサが流れ出しています。そして硬いコアストーンだけが残ります。箱畳石は花崗岩のコアストーンが重なってできたと考えられています。